が、どんなもんじゃい。うわどうだ、 It is true true GO!2024BBM プロ野球90周年カード開始します。さあやってまいりました BBM の周年系ボックス、久しぶりに出たんじゃないですか。 BBM の20周年か30周年ボックス以来とかなんじゃないですかね。まあ私その時野球カードやってなかったですけど、なんで初めてこの周年系のボックスを開けるということで、ね、非常にワクワクしております。まあ BBM なんでサインカードの割合も厳しいんかなと思ってたら、今回ね1/2、ワンカードに6枚サインが入ってるらしいんで、だから12ボックス中6ボックスはサインが入ってるというね、1/2の確率でサインが入ってるというね、非常に BBM 比で夢のあるボックスとなっております。でこちらのボックスですね、ワンボックス大体9000円ぐらいでしたね。9000円で18パック入っとると。でワンパックに7枚入りなんで、まあ大体120枚ぐらい入っとるという感じのボックスですよ。で1/2でサインと、まあまあいいボックスなんじゃないですか。でサインカード誰が入ってるか気になるじゃないですか。さぞ豪華なメンツなんだろうなと。でチェックリストをね見よう見ようと思ってたんですけどね、チェックリストが全然出んのんですよ。本当に遅かった。結局発売日か発売日前日ぐらいにチェックリスト出てね、チェックリスト出るの遅かったですよ。カープの試合中止の発表ぐらい遅かったですよ。全然中止出しませんからね、あそこ。絶対できんだろみたいな時あるのに中止が本当出ませんからね、カープは。カープうどんを売り切ってから中止を出してるんじゃないかなんて噂もありますけどね。まあそれは置いといて。なんとですね、今回サインカードのやつ非常に豪華でございます。この表紙に写ってるね、大貞治、田中のマーク、村上、そして佐々木朗希、この辺も入ってきとるということでね、プロ野球90周年の名に恥じないメンツを揃えてきました。 BBM さんがありがとうございます。まあ一郎とか歌にはいないですけどね。で今回ね、何が一番目玉かと言いますとですね、右下に映ってるこの金田正一のカットオートグラフが入っとるということでね、これは BBM 史上初の試みだそうですよ。カットオートグラフっていうのがですね、何かわからんと思いますんで説明しますとですね、まあサインカードなんですけど、なんて言うんですかね、こうメジャーのカットオートグラフだと、例えばじゃあベーブルースにしましょう。ベーブルースのカットオートだったら、ベーブルースが書いた手紙の署名部分を切り取ってカードに入れるみたいな感じなんですよ。シールにサイン書いてもらうとか、カードに直で書いてもらうとかじゃなくて、だからなんかこうより、なんて言うんですかね、特別感というか熱いサインカードになるんですよね。もうね、金谷さんはもうお亡くなりになっとるんで、サインを書くことはできないんですけども、生前残された筆跡を BBM がゲットしてカードに入れてくれたということですね。でその金谷のカットオートグラフが4枚限定で、これ引きたいですよね。これやっぱ170キロ投げる人ですからね、金谷。170キロですよ。でホームランも出ますし、大谷がね、なんか165キロとかって言ってますけど、金谷もね、170キロ投げてましたからね、昭和の時代に。すごいっすよね、金谷。やっぱ170キロ投げてて、バッティングもできるっていうね。元祖二刀流、元祖大谷ですよね。まあ、そんな金谷も出て。で、まあ、だからレジェンドから現役選手まで幅広く、メンツが勢揃いという感じのボックスでございます。そんな中でも私の狙いは、前田智則。前田がね、めちゃくちゃ枚数書いてくれてるんですよ。前田で確か80シリか90シリぐらいあったんで、サインが。あんまないと思うんですよね、前田がこんなに書いてくれることって。で私、前田のサイン1枚も持ってないんで、ちょっとほんと欲しいんですよね。で、あと、ノリね。ノリが近鉄時代の写真で、サインカード、写真もかっこよかった、バット投げのところで。しかも、金髪、よく見たら。金髪のノリやれやよ。で、あと、北川ね。北川も写真が良かった。多分、大連楽天満塁サヨナラ優勝決定移りなしホームラン打った時の写真でしょう。その時のホームインの写真。今年のエポックの時の写真も良かったけど、この写真もいい。まあそんな感じでいっぱい欲しいカードあるんですよ。で、なんかね、オッズオーバーのサイン2枚箱なんて箱にあるかもしれないらしいので、早速、開封していきましょうか。さあ、開けていきましょうか。多分ね、もうワンボックスからまあ、シリアルがね3枚か4枚ぐらい出てるっぽいんですよね、他の人を見てると。90周年分の90年分のクパーと、あ反対だった。まあこんな感じでね、いっぱい入っとりますんで、ぶち抜いていきましょうよ。さあ行っちゃいましょう、記念すべき1パック目。カットオートグラフだとちょっと分厚くなったりするんかな。スーパーカートで出ました、
高木屋敷、あともう一人誰だったかな、名前が出てこない、失礼。加藤博和か。高木豊はこの前なんか楽天の監督の動画上げてなんかちょっと炎上してましたね。なんかかわいそう。斉藤正樹出ました。ミスター完投、やたら完投する人でしょ。1試合連続完投とかさ、今やったら酷使だとかって言われそうよな。本人が投げれるの、怪我なく投げれるんだったら別にええやんと思いますけど、ね、中西太志。この中でなんかまあフュージョンみたいな側面もあるよね。ほら見て、金谷400勝、八王谷もこの400勝に頑張って追いついてほしい。69年10月10日の中日戦で400勝達成して同年限りでの引退と。近年においてはその半分の200勝を上げることも至難となっているだけに、400勝は今後も更新されることのない不滅の金字塔と言えよう。いやー間違いないですね。400勝ってマジでイカレとるよね。だって400試合投げるピッチャーもそんなにおらないから400勝ですからね。やっぱレジェンドですよね。で山崎拓也、これはドジャースユニの時ですね。あの X のホームラン打って X ポーズした時じゃないですか現役の人が出てきた。来年もだって、来年も現役だったよね確か。まだ青木も引退して球界最年長活動もしかして。いやーちょっと中年の星として頑張ってほしいですよね。で大島康則とリーブラザーズ、あレオンリーとレロンリーね。このなんか首位打者、どっちも首位打者取った人たちだったっけ。この人たちのサインもね、確かめっちゃ枚数多めで入っとった気がしますよ。あんまり見かけんかったんですけど、ね、今まで。同年打撃2冠獲得すると、兄弟でリーグの1位2位の打率を占める活躍でと。はい。リーブラザーズでレコードデビューも果たしてくれた。はい、やね。西口ら、来年からライオンズ監督、セーブ立て直しなるか。ノーノー2度パーフェクト1度逃す比喩もちゃんと書いてあるんだよ。まあ、西口語る上では欠かせんか。レンドン語る上で2019年のワールドシリーズの活躍が欠かせんように。山田久志、藤村と、この藤村富代とかいうパワープロの歴代記録でした。名前を見たことがない選手。で星野選手、名将。こういうなんか、こういうなんか、これインサートになるんですかね、これ一応。で、鉄人衣笠と。本当にね。犬笠の DNA をちょっとでいいから本当、レンドンとトラウトに分けてあげたいですね。怪我しないでっていう感じですね。で加藤秀治と。あともなんかもうめっちゃ寒いんで、もう急に寒くなったじゃないですか。なんでも今これ長袖でやってます、長袖で。寒すぎるんでね、ちょっと。お、出ました、ONF。なんか ONF のね、このなんか白サインとかもあるらしいんですよ、なんか。結構綺麗な感じだったんで、これも弾けたら嬉しいですね。で、ノムケンね。いや、僕、ノムケンもう一回監督再登板あると思うんですけどね。新井の次とかはワンチャン、ノムケン第二次政権とかないかなと思ってるんですけど、別に辞めた年も2014年ね、悪くなかったですね。これ代打の使い方が本当にうまかった。代打成功率多分、めちゃくちゃ高かったんじゃないかな。3割ぐらいあった気がする、ノムケンの最後の年。おー、な、来た、鉄人だ、鉄人。かっけえ。てか、こんな、なんか巨人みたいな日本の時あったんだ、これ。いいね。なんかこういうね、ニックネームのインサートみたいなのも入ってるらしいんで、松井だったらゴジラとか、犬笠だったら鉄人とか、レンドンだったらバーベキューみたいなのがなんかあるらしいんですよ。こういうのもちょっと弾いていきたいな、これ。てか、テカリがすげえな、これ。あ、これシリアルじゃないんだ。反射がやばいな、これ。いろいろなんか映ってしまいそう。ちょっと顔とおちんちんが映らんように。ちょっと顔とね、私の50センチ砲が映らんように、ちょっと、これが出た時は気をつけますわ。ちょっと大事なことなので、しっかり言い直しました。え、50センチ羨ましい。ちょっと、見てみてえな、お前。ほんとかよ。って思った方はね、私のファンティアの有料プランにね、入っていただければね、月5000万ドルで、レンドンの年俸分ぐらいの金額をね、お支払いいただければ、無修正の50センチ砲、ご覧いただけますので、ぜひ加入してみてください。僕はまだ顔出しはしてないんでね。あの、金玉出したことあるけど、YouTube で。顔はまだ出したことがないんですよ。そこだけはちょっと死守していきたい。金玉出していいけど別に。顔はね、ちょっとやっぱり、昭和ベストな吉田吉郎。顔はね、やっぱ出したらバレるじゃないですか。周りの人に、あ、お前 YouTube やってんなって。金玉ならね、別に出してもね、お前は金玉出してたな、みたいな。わからんじゃないですか。あの金玉を見て、あ、キンキンチャンネルの本体の金玉だなっていうのに気づけるのはね、多分僕か、まあ、僕しかいないですよね。親も。ね、ちっちゃい頃俺の金玉見とったじゃろうけど、今の金玉は多分区別つかんと思うよね。なんかよくあるじゃないですか。なんか AV でなんか、お前だと思うより。AV には出てないよ、前だ、もちろん。
もちろんね。金玉堂とか言ってたら AV コレクターの松秀樹が出てきましたよ。この人 AV 愛好家というかコレクターですからね。非常にちょっと一回飲みに行きたいですね、やっぱり。僕もだいぶ AV が揃ってきたんで。揃ってきたって何？すげえな。マジで1枚もシリアル出んじゃん。怖くなってきた。シリアルゼロのボックスとかもあるんかな？さすがにそれはネットの強い弁護士のとこ行きますけども。絶対シリアルやん、こんな。タッツ。若大将。絶対シリアルやん、これ。これシリアルじゃなかったら嘘でしょ。100と見た。200。ああ、でもこれめっちゃ綺麗やな、これ。これ、これノリとか前田とかで欲しいな、これ。これは綺麗やわ。BPM やっぱデザインいいね、やっぱり本当に。かっこいいわ。全然そうじゃないけど、なんかミューコレのさ、トップスのミュージアムコレクションのフレームオートみたいな感じの縁取りで、とってもいいですね。さあ、初シリアルが出た勢いで、おぉ、出た、こう、そうそう、この写真。この写真でノリ3位入っとるんですよ。めっちゃ良くない？そしてこの、金髪。金髪で赤リストバンドですよ、ノリといえば。ノリの金鉄5番全盛期の時の写真でサイン欲しいっすね、本当に。いやー、どう、そう、今をときめくね、ドジャースにも所属してましたから、ノリさん。ちょっと成績はあんまり見ないでほしいですけども。どうかね、またどっかで指導者として帰ってきてもらえんかね。本当に今年のカープ面白くなかった、後半特に。全然打てんかったし。もう本当こういうブライアントみたいな、とんでもない。当たりスケットを連れてこんと、もう来年もきついよ。もう胸山取れて、どれぐらい活躍できるかとかわからんけどもさ。応援の方。これでも真ん中。おー、これこれこれ。このなんか、こういう白サインが入っとるんですよ。これカミソリシュートの平松ですけど。もうパープルでしか見たことない。パープルとプロ野球ニュースでしたみたいな。お、シャープシリのファーストナンバーだって。ええんやない。おー、なんかこういう選手をさ、なんか、座礁とかで再現したらめっちゃ打ちづらそうよな。いやー、ほんとちょっと、僕、プロスピ買いましたけど、正直ちょっとがっかりですね。まあ、顔とかグラフィックとか球場の感じとかすごいわ。かっこいい。だからちょっとモーションとかね、あとフォロースルーとかすげー気になるんですよね。座礁をやってからだとちょっとどうしても比べてしまう。座礁がすごすぎるんかもしれんけどね。いやー、ちょっと、なんか打球の感じとかもさ、こんな打球ねえだろみたいな。打球とか、あとスピード感、なんかもっさりしとる。今年のプロスピ。いやー、なんかちょっと、もうちょっとうまいことできんかったんかなっていう、がっかり感ありますね、プロスピ。さあ、そしてこれも最後の山に突入しました。シリアルも2枚出て、あとはサインを待つばかりという、あ、ちょっと待って。この伊藤勤ってキャッチとはですね、非常に巨根じゃないかという噂がありましたね。どうですか、これ。あんまわからんか。おー、やっぱ、やっぱでかい。でかいね、やっぱり。ああ、すごいわ。こんな写真使っていいんだよ、BBM。いいっすね。巨根いいっすね。まあまあ、僕も50センチ砲を持ってるんで、全然、羨ましくはないですけどね。わあ、これ北側ですよ、これ。この写真でサインだった気がする。ああ、でも、すげえな、これ。いやー、すごいいい写真なの、これ。これ初めて見た、この写真。裏側はこれ、ちなみに？はいはい。裏側はこんな感じね。おー、なんか、若い。これはめっちゃ若い時でしょ。多分2011年、12年ぐらいの写真じゃない？若いね。まだ確定してない頃かな、この時は。この頃から確定しとったんかな。まあ別に確定すること自体悪いことじゃないしね。全然いいと思いますよ。サインカードもね、確定の方が我々嬉しいですし、ケツ穴も確定の方が、ね、みんなハッピーじゃないですか？さあ、ちょっともうだいぶないよ。ちょっと、怖えな。こうなるともう次シリアル出たらなんか終わりそうな気がして怖いけど。なんだこれなんだこれ。昭和ベストナイン吉田石雄。次シリアル出たら終わりっていうのは嘘ね。うん。嘘ということにしてよ。わ、だって200だぜ200。さっきのも100だろ。まだ参る。まだ参るこのボックス。俺はまだ参るんだ。参る。まだ参る。まだ3パックも残ってるじゃないか。もう参る。ナックル、俺はまだ参るんだ。シュート、やめろ、それ以上待ったら。いや、俺はまだ参る。ナックル、頼むぞ、ナックル。DC をつけて、サインを。おー、ガソリンタンクの犬だ。誠意は、金額ではなく、お金。あ、間違えた。でも、どっちにしろお金じゃないか。誠意は言葉ではなく、金額。で、おなじみの福留。あ、そう、バースのサインも入ってまして。バースもね、結構枚数あった気がする。バースでそんな書くんだっていう。
水原しげる。おー、出た、大魔神ね。大魔神の中に大魔神って漢字が入ったインサートもあったんで、あれもちょっと欲しいですね。いやー、ちょっと頼むよ。え、あと2パックで。いやー、喧嘩投稿ね。サイン出た、やったー、やったー、ノムケンやん、しかもいいやん、7番ノムケンの。おー、よかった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 ノムケンの走り。ノムケンで89も書いてくれとるというね、これええやないですか。いやー、よかったよかった、でんかったらどうしようかと思ったよ、マジで。ええやないですか。もうさっきも言いましたけどね、ほんともう一回監督やってほしい人ですね。まあね、ちょっと DH 今村とかちょっといろいろありましたけど、結局あの2013年から14年にかけてはめちゃくちゃいい監督でしたからね。カープファンでノムケン嫌いな人おらんのでね、そんなに。いや、しかもいいっすね。このなんかデザインがいいよね。普通にこの黄色というか金色っぽいのに統一されたこのカードの感じもいいし、背景もね、選手の背景もすごい綺麗な感じだし。これはええやないですか。はーい。2024BBM プロ野球90周年開封結果、このようになりました。無事ね、2分の1引いて、サイン引くことできましたよ。まあまあ欲しかった。まあ前田が欲しかったですけどね。まあでも、カープで左バッターで背番号一桁なんで、まあもうほぼ前田のサインみたいなもんっすよね、これは。いやー、ノムケン普通にええやんですよね。個人的にやっぱちょっと現役時代より監督時代のなんか77の写真と背番号で欲しかったっていうのはありますけど。まあそれもまたね、第二次野村政権の時に、チームリミから引けばいい話なんで。いや、今回良かったんじゃないですか？サインも出て。シリアル結果4枚ですね。サイン込みで。全然いいんじゃないですか？ 9000 円でこんだけね、A1 ボックスないですよ。まあでもちょっとね、なんか、ちょっとお代わりしたさあるよね。こんだけ前田とノリがサイン書いてくれてるボックスないんで。なんかお代わりしたらなんか、ちゃんとサイン引けなさそうな気がして怖いんですよね。まあもしなんかその辺で売ってるの見たらちょっとね、衝動買いしちゃうかもしれません。その時はね、ちょっと開封ライブでまた、生引きしたいと思いますんで。ぜひね、チャンネル登録と高評価をしていただいて、次の配信、動画とかをね、待っていただければと思います。はい、まあ、こんな感じでね、野球カードの開封とかね、ゲーム実況をしてるチャンネルです。このチャンネルは。まあ、プロ野球のカードだけじゃなくてね、メジャーリーグのカードも開封してますので、よろしければそちらもご覧いただければと思います。はい、本日はね、90周年スペシャルということで、約15分間、ぶち抜きでお送りしてまいりました。わーわー言っております。お時間です。さよなら。ありがとうございました。